皆さん、こんにちは。ウキウキジャパニーズポッドキャストのお時間です。このチャンネルは、日本語学習者の皆さんに向けて、日本人の私がわかりやすい日本語でお話をするポッドキャストです。はい、皆さん、お元気ですか？ちょっと今日は頑張って動画を3本撮りたいんですけど、エアコンをね、切って撮影しているので、今日も汗だくです。はい。もう2本目にしてすでにめちゃくちゃ汗をかいています。はい。お見苦しくてすみませんが、頑張ってるんだなぁと思いながら見てもらえたら嬉しいです。ぜひ皆さん、頑張ってるねとか、お疲れ様ですとか、そういうコメントを残してもらえたら嬉しいです。とても頑張れます。はい。でね、ちょっと今日実は急いで動画をね、撮影しなきゃいけなくて、今日ちゃんとね、台本を作れていないんですよ。でも、話したいことはあるんです。ただ、台本なしで私は果たして、ちゃんと話せるのかと。それがですね、問題なんで、ぜひね、皆さんには、ちゃんと話せていたかどうか、見ていてもらえればなというふうに思います。はい。ちゃんと話せてたよとか、言ってもらえるように頑張ります。はい。で、今日のお題なんですけど、日本の飲み会文化です。はい。飲み会。皆さんの国ではありますか？飲み会。ない国ってあまりないのかな？どうなんだろう。でもね、多分この飲み会文化ってすごく国の色が出るんじゃないかなというふうに思っていて、今回は日本の飲み会文化についてお話ができればなと思います。はい。でもね、もしかすると日本の飲み会文化ってあんまりいいイメージがない人もいるんじゃないかなと実は思っていて、その理由はやっぱり会社ですね。会社の飲み会っていうのが多くって苦労をしている人がいるみたいな話をね、聞いたことがある人もいるんじゃないかなと思っています。どうだろう。ね、その実態を今回私がお話できたらなと思うので、ぜひね、日本の文化とかお酒が好きな人とか、あるいは日本のお酒を飲んでみたい人とか、はい。最後まで聞いてもらえたら嬉しいです。チャンネル登録といいねボタンとコメントで応援をお願いします。はい。じゃあまず、飲み会って何っていうお話からするんですけど、飲み会っていうのは、人が集まってお酒を飲んだりとか、ご飯を食べたりとかする、そういう集まりのことですね。例えば学校の友達とか、あるいは会社の同僚、あるいは仕事のね、取引先と飲み会をするっていうこともありますね。飲み会はね、ただお酒を飲んでご飯を食べるっていうだけじゃなくて、その飲み会で人間関係を築く、そういうものを育むっていうもののために大切な時間だっていうふうに言われています。はい。なのでね、特に会社では仕事が終わった後とかに、居酒屋に行って飲み会をする、っていうのが結構多いです。私の場合は、大学のサークルが飲み会が大好きな人たちばかり集まっているサークルに入っていたので、もう毎週何度もね、飲み会を開いて、みんなで飲み会をして、酔っ払って帰るみたいな、はい、そういうことをするサークルでした。はい。で、会社でも結構そうで、同期が結構お酒が好きな人たちが多くて、で、そういう同期とね、集まってよく、毎週1回くらいね、休みの日に集まっては、飲み会をして、もう、あれやこれや話して、また仕事頑張ろうねって言って帰ってくるみたいな、はい、そういうことがね、かなり多かったなというふうに思っています。はい。で、実はこの飲み会って日本ではいろんな種類があるんですね。まずは普通の飲み会ですね。特に目的はなくて、お酒を一緒に飲みたいとか、ご飯を一緒に食べたいとか、仕事終わりのね、何でもない日とかに、ただ飲み会に行く。はい、お疲れ様って言って乾杯をするみたいな。はい、それが普通の飲み会で、あと新年会。新しい年を祝うんですけど、日本では新年ってすごく、大切な行事というか、1月1日あたりですね。1月1日はだいたい
お休みの時期なので、会社がまた始まって1月の上旬とかに新年会をしようって言って集まることはね、多いかなというふうに思います。でそれが新年会1月で、逆にね、忘年会っていうのもあります。忘年会っていうのは、年を忘れるって書いて忘年会なんですけど、1年間ね、よく頑張ったね、お疲れ様でしたって言って、1年をねぎらう会。それが忘年会です。はい。また来年も頑張ろうねっていうのが、それがね、12月、年の最後にね、行われるものですね。はい。で、他にも、歓迎会。例えば、日本ではね、4月を基準に1年のサイクルがあるんですね。新年は1月なんですけど、仕事とか学校とか、それの目処っていうのは4月なんですよ。4月を基準にしていて、4月にスタートするんですね。で、その時期は結構歓迎会が開かれることが多いかなと思います。歓迎会なので、新しいメンバーにようこそって言って、一緒にこれから頑張ろうねとか、はじめましてとか、新メンバーの紹介があったり、これからね、このメンバーで頑張っていこう、ようこそっていう、そういう会を、歓迎会って言います。あるいは、その逆でね、送別会。送別会っていうのは、退職をする人とか、転職をする人。そういう人たちを送る会。お疲れ様でしたって言って、離れてもね、頑張ってねとか、今までありがとうっていう、そういうことをするのが送別会ですね。はい。で、そういう飲み会が一応あります。はい。はい。そんな感じでね、飲み会っていうのは、そのメンバーでね、同じ時間を過ごして、仲間意識を高めるというか、そのためにね、大切なものではあります。ね、例えば仕事だったら、やっぱり職場では話しにくいことっていうのを、ちょっとね、打ち解けられてとか、相談できてっていうね、機会になったりとか、シンプルにね、上司とか同期とかと仲良くなれたりとか、そういうきっかけにはなりますよね。あと同期と会ったりとかしたら、愚痴とかもね、言うことはあるかもしれないですね。うちの上司がさ、とか、こういうお客さんが来て、とか、そういう風な話をして、ストレス発散になる、ストレス解消をする場にする。はい、そういうこともありますね。ただしね、飲み会には一応マナーがあるんですよ。友達同士でただ楽しみに行くんだったら別に何も意識しなくて大丈夫だと思うんですけど、それこそ会社の上司と一緒に飲み会に行くとかってなった時は、一応ね、気を使うわけですよ。で、そのマナーっていうのは、基本的には上下関係があるなら、部下、下にいる人が上司に対してお酒を継ぐ。上司のグラスが空になっていたら、あるいはなりそうな時に新しいドリンクを注文どうですかって聞いたりとか、あるいは、注ぐものがあるなら、注いでどうぞって、ドリンクを渡すとか、そういうふうなことはしますね。はい。で、あとはもう座る席とかも実はルールがあります。上座と下座っていうのがあって、基本的には奥側、入り口から遠い側、奥側が上司が座るところですね。いろんなところが見渡せるところ。あるいは、椅子とソファーがあったら、ソファーの座り心地がいい方、そういうところを上座って言って、上司、偉い人が座る場所っていう風に言われています。はい。だからそうじゃないところ、下座に部下は座んなきゃいけないみたいな、そういうルールも一応あります。はい。で、基本的には飲み会が始まるときには、みんな揃ってドリンクを持って乾杯をしてから飲み始めるので、先にドリンクが来たからって飲み始めちゃダメですね。はい。乾杯は結構いろんな国でね、しているんじゃないかなというふうに思うので、そんなに難しくないかなと思うんですけど、で、この乾杯なんですけど、基本的に日本人はビールで乾杯をするっていうのも一応ね、暗黙の了解ではあります。はい。これは最近ね、若い人とかでビールが苦手な人もいるので、薄れている文化かなとは思いつつも、一応ね、これは暗黙の了解。
つまり、言わずと知れた。みんながなんとなくそうした方がいいよなっていうふうに思っているルールですね。はい。ビールで乾杯。なので、1杯目はもうみんな人数分で生を頼む。っていうのが結構日本の、しきたりじゃないですけど、結構、お酒を飲む人ならみんなやっているような、はい、そういうルールです。これなぜかというと、ビールって、ジャーって注いで、で、すぐに出せるから、すごくスピーディーに出てくるドリンクなんですよね。逆に言うと、例えばカクテルだと、グラスにリキュールを注いで、他のドリンクを入れて、氷入れて、混ぜて出さなきゃいけないから、すごく時間がかかるんですよね。で、一人だったらまだいいんですけど、人数みんなが、私はじゃあ、なんとかドリンク、私はなんとかドリンク、僕はこのカクテルとかって言い始めると、すごくね、作る側が大変ですよね。で、時間もかかりますよね。提供までに。そう。だから、みんな一緒にドリンクが提供しづらいんですよね。先にビールの人が来て、その後に、他のドリンクの人が来て、他のドリンクの人が来てってなると、いつまでも乾杯ができないんですよね。はい。だから迷惑がかかるので、もう一杯目は生ビール。はい。もうみんな人数分で生ビールでっていう風に、オーダーすることがね、多いです。はい。私はビールが大好きなので全然、問題ないし、基本的にはお酒を飲むのが好きな人と飲み会をするので、みんな生でいいよね。オッケー、じゃあ生5個で、みたいな。そんな感じで、スムーズに飲み会を始めるっていうのが結構多いかなと思います。はい。で、日本では結構この飲み会をして仲良くなろうぜみたいな、そういう風潮がね、強くってですね。だからこそ、大変なところっていうのも実は結構あって、仕事でね、会社で上司が例えばお酒が好きで飲み会が好きってなると、やっぱり誘われるんですよね。今日この後飲み会、仕事終わったら行こうよとか、休みの日とかもね、この日ちょっとここ行って飲み会しようよとか、そういうふうに言われたりすると、やっぱり、参加を断りにくいっていうのはありますよね。私はお酒が好きだし、飲み会ももともと好きだったので、その上司がね、お酒飲みに行こうよって言ってくれたら、行きます行きますって言って、全然行っていたし、楽しかったんですけど、やっぱり、仕事の疲れが溜まってくると、いやー、飲み会をするより帰って寝たいなとか、そういうふうに思う時もやっぱりありますよね。あとは、お酒があんまり好きじゃないとか、お酒が得意じゃない、あるいはこの飲み会の雰囲気が苦手っていう人もやっぱりいるんですよね。そういう人にとっては、やっぱりこの飲み会文化、飲み会で仲良くなろうよとか、あとは、上司に対して部下が、お酒をついで気を使わなきゃいけないとか、基本的には上司を持ち上げる、ために会話とかもしなきゃいけないので、そういうのがやっぱり嫌だっていう人もいると思います。特に最近の人はね、もっと自由にしていたい。仕事が終わったなら、もう仕事の人とは関わりたくないとか、会社の外で仕事の職場の人と関わりたくないとか、やっぱりそういう人もいるんじゃないかなというふうには思います。はい。あとね、やっぱり出費が多いんですよね。飲み会をよくしていると。やっぱり普通にご飯を食べるよりもお酒が入った方が高いんですよね。1回のね、飲み会で安くても3、4千円はかかるし、結構基本的には5,000円から1万円くらいはかかっちゃうんですよ。一つの居酒屋でそれぐらいかかっちゃうし、日本の文化として一次会、二次会みたいのがあるんですね。っていうのは、その一次会で、基本的には最初のね、ドリンクを飲んで、楽しんで、そしたら、場所を変えてもう一回飲み直そうっていう、それが二次会っていうんですけど、それをすることがすごく多いんですよ。その理由っていうのは、例えば居酒屋が、もう2時間制ですと。お客さんをね、たくさん回したいから、もう2時間とか3時間とか、
それよりも長くはお店にいてもらっては困るから、もう飲んで食べたら2、3時間で出てくださいね。うん。そういうふうにルールを決めていることもあります。うん。で、そうじゃなくても、やっぱり、同じ場所で同じものを食べて、同じドリンクだけを飲んでっていうよりも、新しい居酒屋でまた違う飲み物を飲もうよみたいな、そういうのを楽しむっていうのも結構日本の文化ではあります。はい。だから、ってなると、ますますね、お金がかかるんですよね。うん。基本的には居酒屋に入ると、絶対に1人1品とか2品とか、食べ物をオーダーしてくださいねって言われるんですね。うん。ドリンクを飲むだけじゃダメですって言われることが多いんですよ。うん。だから、二次会に行っても、ちっちゃい軽く食べられるようなおつまみを一人一品とか二品は絶対に頼みます。はい。だから、やっぱりお金はかかりますよね。うん。あと、お通しの文化もあるんですよね。うん。お通しって知ってますか？お通しっていうのは、お酒を飲む人に絶対ついてくる、一皿ついてくる、料理のことをお通しって言うんですけど、このお通しは基本的には、最初にね、お酒を注文して、一緒に料理を注文しても、料理ってすぐ出てこないですよね。うん。お酒はすぐに出てくるかもしれないんですけど、料理がすぐ出てこないから、料理が出てくるまでの時間に、つなぎとして、これを食べててくださいねっていう。はい。それがお通しなんですよ。うん。おもてなしの文化というか、そういうところから来てるのかなと思うんですけど、はい。でもね、そのお通しなんですけど、基本的にはお金がかかります。はい。もうこれはどの居酒屋でもそうです。ただこのお通しのお値段は居酒屋によって違うので、基本的には300円とか500円くらい、うん、それぐらいかなと思うんですけど、高いところだとね、もしかすると700円、800円とかするかなというふうには思います。うん。なのでね、それプラス、一人一品、二品は注文しなきゃいけないみたいな、うん。そういう文化があるので、やっぱり居酒屋に一度行くと絶対にお酒を飲むし、絶対に何かおつまみとか料理も食べる。うん。っていう風な流れになるのが日本の文化です。お通しいらないですってできる時もあるんですけど、基本的にはお通しをいただくっていうのが日本のマナーなので、いらないっていうことはできないんですね。はい。だから、それプラス何か食べなきゃいけないんですよ。そもそもなんですけど、日本ではお酒を飲みながら何かを食べるっていうのが基本的なね、習慣なので、やっぱりお酒だけ飲んで帰るっていうことはほとんどないです。ご飯を食べながらお酒を飲むっていうのを楽しむ。その、お酒と食べ物の相性を楽しむとか、そういうことをするのも日本らしい文化かなというふうには思います。はい。なんかね、例えばドイツの方とかだと、お酒を飲みながら何も食べないみたいな話を聞いたんですよね。うん。まずご飯を食べて、その後にお酒だけ飲むとか、そういう文化だっていう風に聞いたんですけど、これ本当でしょうか？うん。飲み合わせ、食べ合わせはあんまりしない？うん。でもね、私ドイツは、ドイツビールが大好きすぎて、何度も結構ね、行ってるんですけど、私が行ってるの観光地だからかもしれないんですけど、結構みんなドイツのビールとソーセージとか、じゃがいもの料理とか、そういうのを一緒に頼んで飲みながら食べてる人を結構よく見るんですけど、どうでしょうか？違いますか？うん。あれはみんなドイツ人じゃない説？わからないな。ね、これちょっと面白かった話なんですけど、ドイツに行って、で、私一人で結構旅行をするんですね。うん。で、ドイツで、初めての料理店でビールを注文して、ソーセージも注文してってしたかったんですけど、何がいいか全くわからなくて、悩んでたら、隣にいたドイツ人のおじさんかな、うん、が、すごいもうずっとドイツ語でいろいろ説明してくれるんですよ。うん。ドイツ語で説明してくれるんですけど、もう一切、私、
ドイツ語勉強してないので、わからないんですよ。でもすごくね、ゆっくり、優しく、丁寧に教えてくれてるのがわかるんですけど、ゆっくり話されてもドイツ語はわからないんですよね。って思いながら、なんかこれがいいって言ってそうだな、みたいな感じで、店員さんにもちょっと助けを得たりとかして、どうにか注文をしたみたいな、そういう、ありがたいけどちょっと申し訳ない気持ちになる。でも心はほっこりするみたいな、そういう経験をしたことがあります。はい。なんか、すごくね、親切にしてくれてるんだなっていうのが分かったんですけど、ドイツ語、ちょっとでも勉強しとけばよかったなとか、ちょっと思った瞬間でしたね。はい。とにかくなんですけど、はい。で、今回、この飲み会のね、動画を撮ろうって思った理由っていうのが、とあるコメントですね。はい。以前、私が、日本のお酒をご紹介する動画をね、撮ったんですね。はい。で、その動画では、例えば日本ではどういう飲み物を飲みますよ、こういうお酒がありますよっていう、ご紹介をしたんですけど、そのね、動画にコメントをしてくださったイギリスの方がいて、いつもコメントありがとうございます。楽しく読ませていただいてます。はい、ありがとうございます。で、そのね、コメントなんですけど、内容がですね、私にはすごくびっくりなものだったんですね。はい。何かと言いますと、同僚と飲みに行って、それから家に帰って、家族とご飯を食べます。はい。そういう風に書いてあったんですよ。これどういうことでしょうか？すごくびっくりしたんですね、私は。これつまり、会社を定時で上がって、で、そこから同僚と飲みに行って、で、数時間飲んでから家に帰ってご飯を食べる。こんなこと可能なんですか？ちょっと私はすごくびっくりしました。以前ね、この方は他の動画にもコメントをくださっていて、イギリスでは定時で仕事を終えて帰るっていうのが普通ですよっていう風なことをおっしゃってたんですよ。で、それがね、9時5時かな？朝の9時に始めて、夕方の5時に終える。それを9時5時って言うんですけど、9時5時で仕事を終わらせるってなると、じゃあ夕方の5時にお仕事が終わります。で、同僚と、例えば2時間お酒を飲みに行きますと。で、そしたら、もうその時点で7時ですよね。で、7時に解散して、家が近いとしても、じゃあ家に帰ったら7時半で、7時半から料理をして、晩ご飯を食べるってなったら8時くらい。そっか、私も晩ご飯は7時とか7時半ぐらいに食べるので、8時に食べるっていうのはそんなに遅くはないのかな？皆さん、何時ぐらいに晩ご飯って食べてますか？日本では1日3回ね、ご飯を食べます。朝ご飯、昼ご飯、晩ご飯。はい。晩ご飯、みんな何時に食べてるんですかね？案外知らないかも。8時ぐらいなんですかね。スペインとかだと1日5回とかご飯食べるんですよね。だから晩ご飯夜の10時とかに食べますよね。結構それは衝撃的だったんですけど、私はスペインに住んでて、スペイン人家族と住んでた時、結構それがすごく衝撃的だったんですけど、ね、これは結構珍しい方の例かなと思います。なので、イギリスでは、それぐらい8時とかくらいにご飯を食べるってことですかね。私が一番驚いたのは、お酒だけを飲んで帰る、っていうところもそうだし、その後にちゃんと家族とご飯を食べるっていうことをするっていう、このなんていうのかな、家族愛を感じる、この文化すごくいいなと思って、へえ、そっか、いいですね。いや、なるほどねと思いました。これは、イギリスにはパブがあるらしくて、で、そのパブでお酒を飲んで、パッパラパーになって帰るみたいな、はい、そういうイメージかなと思うんですけど、あるいはイギリス人って皆さんすごくお酒強いんですかね？あんまりなんか、1、2時間飲むくらいじゃあんまり酔っ払わないとかですか？どういうことなんだろう？日本にも一応ね、パブみたいなところはあるんですよ。
もちろんそれはブリティッシュパブとして存在しているので、日本のものというよりはイギリスのパブを日本に入れてきたみたいな感じであるんですけど、そういうお店だと確かにおつまみって買わなくてもいいんですよね。おつまみは買ってもいいけど、お酒だけ買ってずっと飲んでられる。それがイギリスのパブのいいとこだなってすごく思っていて、最近はね、あんまりお酒を飲みに行くってことをしないからあまり行かないんですけど、以前は結構いいなと思ってよく行ってました。っていうのは、やっぱりね、そのお酒の値段だけでお酒を飲み続けられるとか、お通しとかもないから、料理が出てくるのを待たなきゃいけないっていうこともないので、ちょっとだけ時間がある時に、パーってパブに行って、ちょっとだけね、お酒飲んで、で出ようっていう、そういうことができるのが、パブのいいとこだなと私は思ったんですけど、そういうイメージなんですかね。料理店に行くっていうよりは、パブに行って、ちょっと引っ掛けて、ちょっと話して帰ろうみたいな。なるほどね。そういうイメージだったら、わかるかもしれない。なんかおしゃれですね。やってることが。なるほどね。いや、なんかやっぱり飲み会文化っていろいろ国によって違うんですね。面白いなと思います。はい。やっぱりね、さっきご紹介した通り、日本ではお通しが出てきて、で、ご飯も一緒に食べるっていう、ちゃんとね、席に腰掛けて、飲み会をするっていうのが基本的な文化だから、やっぱり飲むだけってあんまりないんですよ。お酒を飲むだけっていうことはなくて、食べ物を食べるから時間もね、やっぱりかかるし、だから家に帰って家族とご飯を食べるっていう発想にもやっぱりならないんですよね。だから、そっか、いいな。私、イギリス人の人と結婚しようかな。いいね。そしたらそうやって家庭を大切にしてくれるってことですよね。このね、飲み会文化っていうのは結構日本人にとっては、やっぱり付き合いで飲み会をしなきゃいけないから、本当は家族のところに帰りたいけど帰れないとか、もう飲み会本人もね、楽しくて行っちゃって、家族の時間を取ってくれないとか、なんかそういう問題がね、結構起きたりしていて、主に旦那さんですね。はい。が、よく飲み会に行って酔っ払って帰ってきて、子育てをしないとか、なんかそういう問題が結構日本では多いので、家族をね、大切にしてくれる、ちゃんと家族の時間を取ろうとしてくれるっていう、そういう旦那さんはやっぱりいいなと思うので、なるほどね。いい文化ですね、イギリス。どうでしょうか、皆さんの国では。ぜひ皆さんのね、国の文化についても教えてもらえたら嬉しいです。どういう風に飲み会をしますか？軽くね、飲んで解散しますか？それとも結構ね、日本みたいにしっかり飲んで、しっかりご飯を食べる文化ですっていう国の人もね、いますか？すごくね、興味深いです。はい。ということで、今回の動画、思ったよりもペラペラと話してしまいました。長くなっちゃってたらすみません。日本人にとって飲み会の文化って結構大切というか、日本社会に生きていたら、きっと出会うものだと思うので、皆さんにはね、参考にしてもらえていたら嬉しいなと思います。そういう文化が好きな人もいれば、好きじゃない人もいると思うのでね、はい。参考にしてもらえていたら嬉しいです。はい。こういう動画が面白いなと思ってくれた人は、いいねボタンとチャンネル登録とコメントで応援をお願いします。今日の動画は以上です。最後まで見てくれてありがとうございました。また次のエピソードでお会いしましょう。またねー。